お二人のアイラダウンはみんなで守っていきますのでご安心を。ありがとう。戦えるやつおる？大丈夫？よっしゃ決まりだな。それじゃあマヤ、七つの竜石をあの台座に置いてみようぜ。どれ？台座、あ、下にちゃんと台座があるのか。ここね。なるほど。ちょ、邪魔だよ。合体した7つの竜石を台座に置きますか。はい。マヤは7つの竜石を台座の上に置いた。なんなんやろう。何も起こらない。何かが足りないかしら。なんか、え、これみたいなものじゃない？違う？うん、なんか剣が光おる。竜が復活するとか。でもそしたらこのあれやな、大地がなくなるな。それはそれで。え、だってあの竜たちの骨みたいな感じなんやろ、この地面自体が。え、本当に復活するんやない。待って、そこで暮らしてる人たちはおるか知らんけど、そこの部分にはおらんかったかな。なになに、何が起きてるの今。なんだ七つの竜石が卵になったよ。卵、新しい竜が生まれる。あ、かわいい。生まれた生まれた。なんか羽光ってるな。あの2匹の竜の子供ってこと？うわー、竜の赤ちゃんか。かわいいじゃん。てかでっか。思ったよりでか。そっか、究極の秘宝はお前だったんだな。ねえ、7つの竜石やっぱりなくなったけど、いいの？神様のところに持っていかなくて。そんな、竜に変わっちゃったら7つの竜石を持ち帰るという使命が果たせないじゃない。ややけんよ。これまでの苦労が、なんて神様に説明すれば。そのまんま言えばいいんじゃないか。トンブ、こうなったからには仕方ないわね。それしかなさそうブ。だけどそうしたら、ねえカミュ、マヤ、何？大事な話をするから聞いて。あたいたちこの子を放っておけないし、故郷の神の国に連れて帰ろうと思うの。でもそうすると神マヤとはここでお別れしなくちゃならないわ。ふんふん、そうなのか。お別れも寂しいけど、もう一つ問題があるんだ。僕たちが帰ったら君たちは元の世界に二度と帰れなくなっちゃうブ。だから君たちも元の世界に帰らなくちゃならないんだ。マジか。元の世界のことを忘れかけてたな。忘れるな忘れるな。いやでもどうなん。いやでもな、この世界人間おらなさすぎやしな。でももっとこの世界でお宝探しをしていたいな。そう思うのも無理ないわ。だけどここだけの話、あんたたちにはまだ大きな使命があるように感じるの。確かにね、世界救わんといかんけんね、これから。あたいたちを助けてくれたように、元の世界で誰かが二人を必要としている気がするわ。まあ、マヤちゃんはちょっと数年間ぐらい眠ることになるけど。そうだ、ひとまず本部島に戻ってみんなに会ってくるのはどうブ。アイラ団のみんなも神とマヤのことを待っているはずだブ。そうね。それじゃあ本部島への帰り道を用意してあげるから使うといいわ。そうよ、なんかあの船ギンギーラ連れてさっそうとどっか行ったもんね。なんで置いていくねん。お、旅の扉を用意した。イエーイ、行こうぜ行こうぜ。だから私にかぶるなって。邪魔。よし、アユナ団の本部に帰りますか。帰りましょう。さあ帰ってきた。めっちゃお祝いムードや。すごい、なんか
豪勢な食事が用意されてるけども、みんなでお祝いしてくれてるのね。なんでもうすでに伝わってるんだ。ギンギーラを倒して7つの竜石を取り戻したんですよね。宝島から帰ってきたアネモンさんからお聞きしました。迎えに来いよなそれはそうなんだけど、7つの竜石は、まあ細かいことは言わなくてもいいか。マヤ、いい機会だからダンのみんなと話してくるといいブ。それで君たち兄弟に相談して帰るかどうか心を決めてほしいんだ。ここで帰らないという選択をしたら相棒と出会うことはないんだな。探せるお宝がたまったそんなパターンあるんかな。ね、なぜかんだった。何一緒にお祝いに参加してんだ。お祭りをやっていたから来てみたが、この島にはお宝がたくさんあるな。後でちゃんと返すからよ。ちょっとくらい持ってってもいいよな。な、返す？何、借りていくだけ？お宝何するの？借りて見せびらかすのか。何みんな普通にやってきてんだよ。よう、元気か。暇なんで来てやったよ。この段も随分でかくなったもんだね。お宝もしこたま集めたんだろ。いやいや、自分のとこのボスやられましたけど、何敵のとこのお祭りに参加してんのその調子で頑張っとくれ。霧のいいとこで私がいただくからさ。あれだな、みんな普通に楽しいやつらだな。お、王女様おった。あなたたちのご活躍お見事でした。まさかギンギーラに打ち勝つなんて。お二人からは不思議な力をずっと感じていましたが、やはりこの世界の謎を解く鍵はあなたたちだったのですね。謎解けたんすか。お疲れ様でした。本当にお疲れ様でした。皆さんがご無事で安心しましたよ。ここは一つパーティーでもと思い、美味しいケーキやご飯を用意しましたありがとう。さあ存分に楽しんでください。みんなにも声をかけてあげてくださいね。いつものメンバーたち。あれなんすね、君たちとは会話ができないんすね。ずっと頑張ってくれたのに。商品たくさん売れた。あなたがここに呼んでくれたおかげでけえな。これからもたくさん商品売る。あなたもたくさん買ってほしい。了解よ。おめえら、宝島に面白そうな鉱石はなかったか。なんかキラキラの鉱石がいっぱい生えとったよ。今度わしも宝島に連れてってくれや。珍しいもんがありそうだからな。それはあれじゃない、ちょっとシルフの方たちに言わないと。どうかしら。お料理どうかしら。腕によりをかけまくっちゃったわ。ああ、お疲れ様です。あんたたちのためにみんなも手伝ってくれたんだから、どんどん食べて、ね、遠慮しないでどんどん食べてね。おかわりもたくさんあるわよ。いいね、母ちゃんって感じ。よくぞ戻った。無事なようで何よりだ。お前たちのおかげで団の仲間も増えた。かつてのにぎわいが戻り、感無量である。お前たちは十分に我が輩の願いを叶えてくれた。本当にやるべきことがあるのなら、これからはそれをやるべきだと言っておこう。元の世界に帰るってことか。なんかあそこ旅の扉あるね。何の扉あれ。お帰りなさい。ギンギーラ団から7つの霊石を取り戻したんですね。その噂が広まったら、団員希望のモンスターが増えちゃうかも。お、喜ばしいことだ。全然受け入れれてないんやけどね物が足りなさすぎて。なのでマヤさんにはこれからもお宝探しに励んでもらいたいですね。ここの二人で意見が異なるな。こっちはなんかこれからもよろしく的な感じやし、こっちはすべきことを頑張れって感じやし。あの旅の扉ってどこに行くんやろ。宝島かな。これ宝島から帰ってきたやつ。おお、宝島へと繋がっている旅の扉。元の世界に戻るかを話すために神を探そう。今は宝島に行ってる場合じゃないぞって。まあ確かにね。こっちにもおるね。マヤ殿、よくぞご無事で戻られた。ささ、皆と一緒に祝杯をあげるでござる。待って、出られなくなるところだった。
聞きましたよ。七つの竜石を見つけ、あの銀ギーラまでやっつけたんですよね。あなたはこの世界で最強のお宝ハンターになったと言っても過言ではありません。イエーイ。いいね、その称号。さあ、これで全員と話したかな。お、神が。ねえ、あんたたちには本当に世話になったわね。七つの竜石は思っていたものと違ったけど、二人にはとても感謝してるわ。だから、あんたたちがどういう選択をしても、それを尊重するつもりよ。まあでもストーリー的にはさ、戻るべきよね。相棒と出会うために。帰ることに決めたのか？帰らないといけないのでは、まだ。そうか。もう少しみんなと話してから決めるんだな。心が決まったら俺に言ってよ。いや、それはもう帰る一択じゃねえか。まだにしても残れんやんね。ああ、本当にいいんだな。ああ、そうだよな。俺も帰った方がいいと思う。みんなと別れるのは惜しいけど、いつまでもこの世界にいられないもんな。そうと決まれば早速帰ろう。早くね。そうしないと決心が鈍っちまうし、お祭りに邪魔するのも悪いし、みんなに見つかる前にこっそりに暮らそうぜ。パーティーの主役。マヤたちは旅の扉の前に移動した。そして、マヤたちはミューシャとトンブーに元の世界に帰ることを決めたと話した。そっか。寂しいと思うけど、よく決めたブー。ただし、君たちが元の世界に帰る前に、竜の探検はここに置いていく必要があるんだ。そうか。わかった。この世界にとって大切な探検みたいだしな。うわぁ、強力な武器が。ミュミュ。宝島に探検の台座があったから、あの場所に返せばよさそうね。あ、そこに返しに行くんや。名残惜しいけど、出発しましょう。お待ちください。お、トマソンさん。やはり。ここを去ってしまわれるのですね。あなた方がこの世界のものではないことは、みんな気づいておりました。なんかいいね、すごいね。異世界から来た勇者様って感じ。ですから、いつかは皆さんがいなくなってしまう。そんな気がしてました。お任せください。お別れは悲しいですが、後のことはどうか、私にお任せください。お二人のアイナダンは、みんなで守っていきますので、ご安心を。ありがとう。戦えるやつおる？大丈夫？よし。それじゃあ、マヤ。探検を返しに行こうぜ。わかった。振り返りもせずに。びっくりした。なんか不穏な空気かと思った。で、ここに返すと。不思議な台座がある。ここに竜の探検を収められそうだ。探検を台座に返します。前は竜の探検を台座に収めた。なんだか体から力が抜けた感覚がした。うわ、弱くなった。ちょっぴり寂しいけど、これでよかったんだよな。ミューシャとトンブのところに行こう。あ、台座ってそういう感じか。突き刺すんね。竜の子の近くにいるはずだぜ。待って待って。竜の子ってもしかしてずっとここにおった？うるさいな、言ってるよ。めっちゃ呼ぶやん。自分が走るの早いだけのくせに。いや、こっちも必死でついていってるんです。これ以上早く走れないのよ。わかってるから。見えてるから。なんで最後の最後だけそんなゆっくりなんですか？てい。はーい。竜の探検を台座に戻してきたぜ。それで、どうやって元の世界に？ミュン。なになになに？船。浮いたぞ。これ
で帰るんだな。ちっちゃい船だな。え、これ乗って流されていけばそのうち着くってこと？あ、言葉が。おいおい、お前たちさっきからなんで喋らないん？探検を返したけんってこと？俺たちの方が分からなくなったんだ。なんて話してんだよ。入社。だってあの探検ゲットしてから話が分かるようになったってことだよね、きっと。トンブ、元気でな。ってことは竜の探検を返したことによってこの世界のみんなの言葉が分からんくなったんかな。だって別にトンビューやって、トンブーとミューシャーもうあの周りのやつらと普通に話しよったもんね。そこの言葉が分からんってことは多分この世界のみんなの言葉が分からんねやな。大丈夫、これからさらに大冒険があるけん。おーい、お前たちとの冒険は、最高の宝だ。なんかあれやな、イレブンの方でもさ、これがなんていうんやろう、反対なわけやん、発売された日というかは。なんかこのあとイレブンの方でも追加ストーリーみたいなの買ってくれたらいいのにな。あんなこともあったなみたいな。トレジャーズのストーリー若干ちょっと絡んでほしいよね。え？竜になったよ。え？待って、どういうこと？え？トンブとミューシャがあの2匹の竜やったってこと？え？え、そういうこと？お、何？帰ってきた？これ元の船やろ？ほらほらほら、一番最初にスタートしたとこや。あ、アイロダンの絵が追加されている。このおらんかった期間っていうのは一体もしかしてあれかな、こっちの世界ではまだ一瞬しか経ってないとか、時間の経過が違うとか、そういう感じ。でもうまく抜け出せたな。お、なんかあの日のことを思い出すな。抜け出した日？ししダンのみんなだったらきっと元気にしてるよ。ああ、そうだな。それじゃあ行こうぜ。 おい、あれ何？ん？え、トンブとミューシャ落ちてきたけど。おい、何やってんだ。To be continued。 はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで、まあ、これ、ここからは多分、まあ、クリア後のやり込み要素なんやろうね。まあ、だって、ドラクエやし。
クリアしました。はい、終わり。もうあっちの世界には行けませんなんてことないやろうけん一応ストーリー的にあそこでもう一回これであっちの世界に行けますよっていうフラグは今立ったわけやんね、ストーリーで。でけん、まあこれでまた次始めたら向こうの世界にまたいつでも行ってお宝探しができるよっていうことなんやろう